国のモーニングファン、イソビーチャンネルファンの皆様、おはようございます。お久しぶりです。イソビーチャンネルの月田です。ちょっといろいろと普段プライベートがちょっとバタバタしてまして、ちょっと動画を多分2ヶ月ぐらい多分撮れてなかったんで、で、ちょっとそのまま、ちょっと引っ越しをしたんですよね。引っ越しをしたんで、ちょっとそれでちょっと引っ越しの作業とか、いろいろ準備が、ちょっと、動画を撮るのがちょっと遅れてしまったんですけど、ちょっと引っ越しも落ち着いたんで、これからまたいろいろ動画を撮っていけたらなと思いますので、またよろしくお願いします。で、今日の動画がですね、撮影はちょっと2ヶ月ぐらい前に撮影をしていたんですけれど、イソピーがよく、スペアの撮り方とか、狙うスパッドオイルの使い方とかも、よくいろんなお話をされるんですけど、それにちなんだお話で、天品を撮るときに、スパッと いろいろ、この動画だと、スパッと20枚を使って天品を撮るラインと、15枚を使って天品を撮るライン、で、あと、スパッと10枚を使って天品を撮るラインを撮った動画、ちょっと撮るのも久しぶりなんで、ちょっとすいません。それぞれスパッドを使って、天品を撮るラインの動画。で、あとは、7番ピン。左側のピンを、スパッド15枚と20枚、25枚を使って7番ピンを撮る動画になってますので、参考に、皆さんの投球の、スペアを手助けすることができたらと思いますので、では、こちらの動画の方、どうぞ。じゃあ、まずですね、スパッと20枚を使って、こう、投げる、スペアのラインを取っていきます。よし。スパッと20枚を通して、天品カバーしていくと、僕の場合だと開いた感じになります。で、次じゃあスパッと15枚の使って天品取るラインやっていきます。ちょっと内だった。15枚を、スパッドの15枚を使って投げると、やっぱ結構タイトめなラインになります。で、普段結構センター大会とか、投げてる方だと、割とあの辺のラインで天品取ってる方多いかもしれないです。やっぱりレーン曲がってくると、あそこだと天品取りにくいんで、僕はやっぱり比較的もうちょっと中、最初に投げた20枚ぐらいを使って天品取れるように練習することをお勧めします。じゃあ、あんまりやることないんですけど、次最後10枚のスパットを使って天品投げていきたいと思います。近い、カメラは近い。隣で今セブンテンを出しているイソピーがいるんですけども、セブンテンの取り方を教えてくれと言っております。気合と根性です。無視でいきましょう。10枚使って天品取るラインだとあんな感じ、もうすごい外目になっちゃいますよね。でもあれでもできるようになって損はない技術の1個です。できなくてもどうっていうことはないんですけど、
かもうアプローチが普段投げてるとこ突っかかって投げられないとかっていう場合に、まあ、ちょっと逃げ道の一個として持っとくのはありだと思います。僕も半年に1回ぐらいはどうしてもアプローチで合わない時があるんで、そういう時に稀にやります。以上が一応天秤を取る時の20枚のスパット、15枚のスパット、10枚のスパットを使った、まあ、スペアのライになります。で次に、まあ、左側のスペアの方を取って、取るじゃない、もう取ってある、どうぞご覧ください。うん、7番ピン取る時の、スペアかスパット15枚を使って取る4番ピン7番ピンがああいった感じの角度になります。ちょっとカメラの都合上僕の体と被らないようにすると見えにくいかもしれないんですけど、ああいった感じになります。で15枚から今度20枚で25枚と刻んでいってみたいと思います。20枚通して使うもうちょっと左寄りの7番ピンのスペアが空いた感じになります。じゃあ最後25かな、25枚をスパッと使って7番ピンを取るようにしていきます。だいたいこうイサピューが7番ピンとか取るときとかはだいたいそれぐらいのラインになってると思います。いる？今の。あんな感じです。ちょっとあの体避けないとスパットが見えないっていう話になって、投げた後にシュッ避けるようにちょっとかっこ悪いですけどね。20枚よりもっと左の25枚とかを使うとあんな感じのライン取りになります。あんな感じです。さすがイソピしっかり使わせてもらうわ。あれいろいろスパットを使った両サイドのピンの取り方をちょっと今回は動画にしております。で、まあ、ちょっとイソピーがちょっと邪魔だったかもしれないですけど、その辺はご愛嬌ということで許してください。またいろんなスペアの取り方、ちょっと前にイソピーがこうスペアボールの使い方だったっけ、あれ何だったっけ、スペアボール、スペアの取り方の話だったっけ、あれってスペアの取り方じゃない、何の話だったっけ、あれ角ピンの取り方、ああ、そう、まあ、スペアの取り方もやった。なんかあの投げるんじゃなくてさ、なんかホワイトボード使ってなんかやってなかったっけ。ああの2番と3番もあの当てとけよ。ああそうそうそう、それよね。っていうあのそう2番ピンと3番ピン、2番ピンと3番ピンもまあちゃんとスペアボールとか、まあ、1投目のボールなんかでこう取れるようにっていう動画もちょっと前にイソピーがやってるので。まあ、今度また僕時間あるときにそれもちょっと実践してやりながらやっていこうと思います。何かありますか？まあ、この10本立ってる状態だとあのちょっとそういうスペア2番3番のスペアって分かりにくいと思うんですけど、あの慣れてしまったらこの2番の薄め3番の薄めって
いうのをイメージできるようになると思うんで、あのそれがわからないっていう人は多分スペアが苦手だと思うんで、あのふとした時にあなるほどなって思うんで、あの思うまでやってみてください。一回思ったらあなるほどって今まで無駄なことしてたなって思う瞬間があると思うんで、それを思ったらあの本当にスペアってそんなに難しくないんで、そう思えるまで反復でやってもらうのが多分一番確実かなと思います。だそうです、はい、こうスペアの練習もしっかりやって、こうアベレージのアップ目指して頑張っていきましょう。では以上になります。お疲れ様です。